はい、こんにちは。電子音楽専門チャンネル北条久弥のスケープレディオセッション2。どうも、音楽レーベルスケープレック東京の北条久弥です。はい、本日511回目の放送になります。お盆休みゆっくりされましたでしょうか。僕も実家の盛岡に帰省したかったんですが、仕事が忙しくゴールデンウィークに帰ったばかりなので、今回は東京で過ごしました。皆様はどんなお盆休みを過ごされましたでしょうか。さて、本日のスケープレディオはアンセミックなサウンドで世界中を魅了する天才をレコメン。本日はお家で踊ろうを行きたいと思います。アンビエントやエレクトーニカとは真逆の踊れる電子音楽ダンスミュージックを紹介するのがこちらのコーナー、お家で踊ろうでございます。アンセミックなサウンドで世界中を魅了する天才ハドソン・モホークを本日はレコメンしたいと思います。まずはこれぞハドソン・モホークという一曲聴いていただきましょう。ハドソン・モホーク、チャイムズ。ハドソン・モホーク、チャイムズ、聴いていただきました。トラップミュージックの創設者の一人と呼ばれるサウンド、素晴らしいです。ここで簡単にハドソン・モホークのプロフィールを紹介しますと、スコットランド・グラスゴー生まれの DJ、エレクトロニックミュージシャン、プロデューサー、本名ロス・バーチャードのプロジェクトがハドソン・モホークです。10歳でミックステープを制作し、14歳でターンテーブル世界大会 DMC と ITF でチャンピオンに輝くなど、早くからその才能を開花。2009年の EP、パリフォークダンスで世界的注目を浴び、同年のデビューアルバムバターでその評価を決定づけます。FX ツインに通じるバリエーション豊かなビート感覚と、ソウルやヒップホップ、ジャズなどを混在させた奥行きのあるサウンドメイクが特色。2022年、7年ぶり待望のサードアルバムをリリース。はい、簡単にハドソン・モホークのプロフィールを紹介したのですが、MacBook Air の CM 曲に起用されるなど、ここ日本でも大人気のアーティストです。ビートメイクは斬新なんですが、メロディーはキャッチーというところが人気の秘訣かと思います。それではリリースされたばかりのニューアルバムからも一曲聴いていただきましょう。ハドソン・モホーク、ビッグスタン。ハドソン・モホーク、ビッグスタン、聴いていただきました。スケールの大きいトラップチューン、いかがだったでしょうか。ハドソン・モホーク、ニューアルバム、Cry Sugar は、Warp Records より発売中です。それでは恒例のスケープレックの業務連絡になるのですが、いよいよ今夜渋谷のライブハウスホームにてライブイベントミッドサマーが開催されます。出演はバビロンズ、ザ・ミネソタ・ブードゥーメン、ウム、小島トリオ、そしてカットサイプラス北条久弥プラストミーベースが出演です。19時から24時までやってますので、皆様ぜひお越しください。それではまた来週金曜16時半に会いましょう。引き続き、ふわクオーディ、レディオ盛岡をお楽しみください。北条久弥でした。